皆さんこんにちは、ホタテです。お久しぶりでございます。今日はちょっとお知らせがあってね、ちょっと動画回させていただいてるんですけれども、ちょっとねホタコちゃんが車の方がよく眠るので、ちょっと車の中から今ちょっとドライブしてきて寝てるので、撮らせていただいております。でね、実はね、今回ね、12月に韓国旅行に行くことが決まりまして、12月6日から8日までの2泊3日で韓国旅行に行ってきます。はい、で、ちょっとね、子供がいるんですけれども、どうするのっていう感じになると思うんですけど、旦那さんがね、私が韓国旅行いいなーってすごいインスタとかね YouTube 他の人の見てね、いいないいなーってボソボソ言ってたら、 2,3 日ぐらい俺がねホタコのこと見てるから行ってきなよって言ってくれて、最初はね、いや大丈夫大丈夫なんて言ってたんですけどね、だんだんちょっと行きたくなってきちゃって、本当にいいのっていうのを、まあ、しばらく繰り返して、やっぱり今しかないかな。ちょっとね、今、もう緩和されてね、またこれから行けなくなっちゃう可能性もあるんで、今行っといた方がいいかなと思って、行くことを決めました。はい。ちょっと今コロナ増えちゃったりね、心配なところはあるんですけど、行くからには楽しんでいきたいなと思っております。はい。で、韓国に行くにあたって、今やらなきゃいけないこととかね、いろいろあるので、それを自分なりにちょっとまとめてみたので、まあ、もし12月韓国に行く方がいたら、これを参考に見てもらえればと思って、事前にね、漏れがないようにチェックしていきたいなと思いまして、動画を撮ってます。はい。一つ目に、パスポートの有効期限が3ヶ月以上残ってますかっていうところですね。これは自分のパスポートをしっかりチェックしていただいて、あと大事な3つのポイントがあって、1つ目が KETA の申請。2つ目がビジットジャパンウェブの登録。3つ目が Q コードの登録になってます。で、この1つ目に関しては、KETA の申請に関しては、72時間前まで、韓国の出発72時間前までにやらないといけないので、必ず旅行が決まったらすぐに、やってください。で、ちょっとパスポートの情報とか、韓国の宿泊のホテルの情報とか必要なので、それを準備して登録してもらうっていう感じ。で、1万300ウォン最後クレジットカードで決済するので、クレジットカードも必要です。で、多分やり方はね、YouTube でわかりやすく解説してくれてる方たくさんいるので、そっち参考にしてもらえればと思います。これ72時間前までに必ずやる。で、二つ目がビジットジャパンウェブなんですけれども、こちらに関しては、いつまでにっていうのはないんですけど、登録してから審査が通るまでに、半日から一日かかるものっていうことなので、これも旅行が決まった時点ですぐやっちゃった方がいいかなっていう感じです。これはどちらかっていうと、日本に帰ってくるときに、日本の入国の、まあ、税関とかをスムーズに入れるようにするためのシステムみたいで、あとはワクチンの接種が何回、まあ、3回接種してあれば、それを登録して、こう QR コードでスーッとこう税関抜けてこれるよっていうようなサービスになってます。なんでワクチン3回打ってる方は、接種証明をアップロードして、申請して、許可が下りるまでに、だいたい私は3時間ぐらいかかったかな。なので、まあ、これも早めにやっておくといいと思います。で、日本で、に入るときは、そのビジットジャパンウェブを見せると思うんだけど、なんか韓国の帰りの、まあ、インチョンとかの空港で、乗るときにも、なんかワクチンの証明書の提示を求められる場合があるみたいなんですよ。なんか私わかんなくてそれが、調べたんですけど。なので、一応紙でもう持っていくのをお勧めします。私も紙で持っていきます。なんかそれがないとなんかうまく帰ってこれないとかっていうのをなんか動画で見たんで、ちょっと不安だから一応持ってきます。もしね、もし知ってる方がいたらちょっとね、コメント欄に書いてもらえると嬉しいです。
ちょっとほたこちゃん泣き始めちゃったんで走ります。で、三つ目の急行動に関しては、これはね、なんか、韓国に入る時の体調管理かなを入力したりするものなので、一応、体調管理の部分だけは、韓国に入る3日前を切らないと入力できないようになってます。なので、ここに関しては、韓国に行く3日前になったら、登録をしてもいいのかなって思いました。はい、で、この3つですね。KETA の申請72時間前までに行う。2つ目がビジットジャパンウェブの、パスポートとか、あとはワクチン接種証明を登録する。で、3つ目は、急行動。で、これは韓国に入るときにスムーズにするためのものになるので、こちらも、3日前を切ったら、登録する。っていうような流れになりますね。はい。こんな感じでちゃんと準備して楽しい旅行ができるように皆さんもチェックをしっかりしてね、結構いろんな韓国行けませんでしたとか、ね、日本に帰ってこれなかったとかっていう動画をねよく見るので気をつけてみんな楽しんでいけるようにしましょう。はい、じゃあ最後までご視聴いただきましてありがとうございます。じゃあねー。